私たちが日常的にする咳やくしゃみには、想像以上の威力があります。通常の咳やくしゃみの際には、数万個ものしぶきが秒速50メートルという驚くべきスピードで放出されます。このしぶきの粒子サイズは1、5ミクロンと非常に小さく、見た目に見えないため危険性が認識されにくいのが特徴です。大半のしぶきは1メートル以内に落下しますが、より小さな粒子は空気中を漂い、2メートル以上先まで到達することもあります。そのため医療の現場では、感染症対策として患者さんとの距離を2メートル以上保つことが推奨されているのです。